そうだ俺たちは人間なもの二人の体には血が流れているから詰まるほど悲しかったからあなたにしてやれることと言ったらあなたと空を見てあなたと泣いてあなたのその手を握りしめることくらいあなたのこの手が当たったいのはあなたの体に血が流れているからそうだ俺たちは人間なもの二人の体には血が流れているから絶対チームようこそようこそチーム入ったよもうマキさん名古屋チーム東京チームちょっと待ってちょっと待ってチームイエーイはい滋賀チームちょっと待ってここまで人を愛するたび切なくなるけれどやっぱり一人では苦しみの数だけ涙を流したら優しきあなたを迎えに行くから美しい心と優しい命が好きいつでもいつまでもそんな仲間のそばがいいそうだ俺たちは人間だ